一見平和な地球。ブロードウェイの地下のアイスクリーム屋さんに行こうよ。銃弾傘で挑戦、頑張るぞ。チル君、吉祥寺寄ってかない？うん、いつものところ寄っていいっすか？うん、好きだね。あ、うん、あ、兄貴、何やってんの？ほら、今日月曜日だから。怪獣っすよ、怪獣。怪獣が出たらテレビで教えてくれるっす。そしたら報道部発信ってやつっす。怪獣か、あいつの頭の中怪獣しかない。さ、行こう行こう。誠さん。しかし今、日本は怪獣銀座と化していたのである。いつもありがとうございます。任務完了。次、瓦礫の店行っていいすか？ちょっと公園で休もうよ。お団子食べよう。そうっすね。はあ、うん、おいしい。怪獣あるところにヒーローあり。我らがヒーロー UFO マンが必ず君たちを守ってくれるはずだ。多分アルティメット作戦第1号。小春のシルク、大鳥ビビア、諸星つぼみ、誰でもいい、早く起きろ。あ、はい。目を覚ましたか、小春のシルク。あ、UFOマンだ。私たちどうしちゃったんですか？不幸な出来事だった。君たちは、怪獣に踏みつぶされて死んでしまったのだ。言われてみれば確かにそんな気が。そんな、まだ誠さんに告白もしてないのに。あのね、泣くことはない。私の魂と肉体の一部を分け与えよう。そうすれば。ほら、私の話を聞け。生き返らせてやろうと言っているんだ。本当に？その代わり、頼みがある。頼み？UFO マンが突然姿を消して、すでに10分が過ぎようとしています。 UFO マン解説の岡村さん、これはどういうことでしょうか？あの怪獣の名前はつまり、ソフビ怪獣ブル、いや、グルマークです。パッチモンですか？って、そんなことより UFO マンのことですけど。よし、蘇生完了だ。うまい。いや、うますぎる。UFO マン？なんでそんなに小さく？君たちに魂と肉体を分けたからこうなっちゃったんだ。君、この先は立ち入り禁止だ。双子山高校報道部の者です。こうかよ。
約束だ。私の頼みも聞いてもらうぞ。はい。うん。ならば、これを握るんだ。なあ、何が嫌だ。しっかり握るんだ。嫌よ。嫌ではない。約束したではないか。だって、だってだってではない。そんな、そんなでもない。早く握るんだ。シルクにナイスパンチ。なんすかこれ。ユーフォーマン。え、マジっすか、マジっすか。うん、私たちを助けるためにそんなになっちゃったんだって。うわグズグズしてる暇はないのだ。君たち、詳しい話はシルク君に聞いてくれ。シルク君、握るんだ。命の恩人の頼みを聞いてくれ。早く。わかりました。私の頼みを聞いてくれる約束だ。私は君たちに肉体を分けた。つまり一人では変身できなくなってしまったのだ。だから君に頼むしかないのだ。シルク、頑張るっす。戦っているからエネルギーが切れ。早くあいつを倒さんと大変なことになるぞ。大変なこと。ここ、カメラ、あそこ。なんだ。シェルク、まずいっす、まずいっす。今週の面前っす。押している相手にどんどんエネルギーはなくなっていくぞ。嫌なら戦うのだ。どうやって戦え。お前たちからこんなもんじゃねえだろ。なんて気を初めて見るんですよね。逃げるな。立て。大地に立つのだ。立てない。いいのかこのままで。みんなが見てるぞ。みんなが。そんなこと言ったって。このままじゃ5秒も持たない。4秒、3秒、2秒。いやー。
一体何者だったのでしょう。終わった。いやシル君、リビア、つぼみ、よくやった。ハラハラしたよ。僕のコスプレの服貸してあげるっす。ありがとう。でも最後はバッチリだったっす。さすがアルティメットガール。アルティメットガール？変身後のシルクの名前っす。さっき戦ってるのを見て考えついたっす。へー、強そうな名前だね。へー、アルティメットガールか。君のおかげで街は守られた。よくやってくれた、アルティメットガール。すごかったな、今の戦い。誠さんも見てたんだ。そうだ兄貴、今の巨大ヒーローの名前教えてあげる。もちろん知ってるさ、さっきから岡村さんが言ってるよ。ほら、彼女はおそらく UFO マンの妹でしょう。名前はつまり UFO マン P です。 UFO マンプリティってことですか。 UFO マンピチピチということです。UFO マン P、 この辺りで消えたはずだけど、どこへ行ったんだろう UFO マン P。 シルク君、なんだいその格好。僕のコスプレ服が着たいって言うからそうですそう、似合うよ。じゃあ、UFO マン P か。そちらの方が語呂が合っているな。そういうことで、これからもよろしく頼むぞ、UFO マン P。 え、絶対。いやー、甘いっす。まだまだ甘いっすよ、シル君。巨大ヒーローとはかくあるべきか、必殺技の美学とは何たるかを、その全てをこの僕から学び取るがいいっす。さあ、行くっすよ。